てる電子機器をお持ちのお客様は、あらかじめ電源を取り下さい。まもなく開演となります。ロビーにお呼びのお客様は、お席にお戻りください。本日初演の楽曲から皆様おなじみの日本、ロシアの名曲をお話をさせていただきながら演奏してまいります。少々おしゃべりが過ぎるかもしれませんが、思いを向けご理解いただきましてご了承願えればと思います。また本日は楽曲の作曲者タチアナ・スミルノの皆さんをロシアからお迎えしています。後ほど改めて紹介させていただきます。それでは早速演奏に移ります。プログラム最初の演奏曲は現代ロシアの作曲家であるタチアナ・スミルノフの作曲、日本の水彩組曲です。日本の水彩は音楽によって命が吹き込まれ、その音色が絶妙に繊細で美しく透明感が伝わってくるようです。5つの章からなるこの組曲は少し珍しい楽器のアンサンブルです。1980年東京札幌の国際音楽祭で初演され、日本ではおそらく本日が2度目の演奏となります。そして本日この演奏会のために作曲者がロシアから会場に来てくださっています。後に別のプログラムがございますので、また改めて紹介させていただきます。タチアナ・スミルノの作曲「日本の水彩」。フルート高橋玲衣、オーボエ高橋智久、バイオリンラオシャマ、チェロレオニード・グルチン、チェンバロユリア・ヒルでお聴きください。
Thank you.